町田ニュース2021。町田コーポレーションは1956年にコンクリートブロックの製造を開始。2015年、町田再起動から安心安全なエクステリアをご提案。おかげさまで6年が経過しました。そして2021年、さらなる安心への第2章へ大きく飛躍します。当社の研究による安心コアというブロックの耐久性を高めた新基準が浸透して、エクステリアの舞台にそれは美しく重空間に溶け込んで、町田の意志は未来の社会へ安心で堅牢なブロックで守る。家庭の時間と空間を安心に守る。家と庭を構成するエクステリアでの過ごし方を町田グループはご提案いたします。町田グループの複合拠点としてショールームと多目的スペース、家庭スクエアが融合したエクステージがグランドオープン。1階のショールームには町田のブロックだけでなくメーカーの垣根を越えた商品や技術を幅広く展示。2階の家庭スクエアでは各種講習会を開催しています。全953点のご応募をいただきました施工写真コンテスト。最終審査員にエクステリア&ガーデンデザイナーの古橋則正氏、カラー&イメージコンサルタントの市ヶ谷薫氏、ザウス登録建築家の田中則人氏を迎え、ファサード部門、ガーデン部門、新商品チャレンジ部門、景観街並み部門の各種入賞作品が決定いたしました。2021年も開催しますので、ふるってご応募ください。町田チャンネル。新商品や新技術など様々な情報を動画で公開しています。最新の町田動画を随時更新していきますので、総合カタログに掲載の QR コードや町田ホームページなどからぜひご覧ください。町田安心館第2章。自然災害の対策に適したエクステリア製品などのお話を古橋則正氏に伺いました。まずは水災対策。エクステリアにできることとして、一つはブロックやフェンスで漂流物を食い止めるろ過装置としての役割です。二つ目は開口部を止水板で塞ぎ、水の侵入そのものを食い止めるという考え方です。普段は収納しておいて、水災の警報が発令された場合に設置する止水板、ご提案してみてはいかがでしょうか。次は風害対策。お客様からのリクエストにリゾート風があり、強い関心が寄せられる花ブロック。台風の多い沖縄の建築に多く使われ、今でも多くのエクステリアで採用されています。幾何学的に繰り返されるパターンが特徴です。風通しが良く、適度な目隠しになることから窓の面格子などにも使われ、実は強風での飛来物から守ってくれる役割もあります。リゾート風の花システムをおすすめする際は、風圧を受けにくいだけでなく飛来物からも守る効果もお話しいただければと思います。災害時におけるブロック塀の役割を建築防災学を専門としている元福岡大学教授の古賀和也氏に伺いました。まず、正しく施工されたブロック塀は震度6程度の地震では簡単に倒れません。正しい施工のためにブロック建築技能士という国家資格があります。2級以上で十分正しい施工が可能です。ブロック塀があれば洪水や台風からも家屋を守れます。止水板や土のうで入り口を塞いで洪水を防ぎ、台風などの強風でも家屋の1階部分は難を逃れることができます。止水板とブロック塀は自分たちの家、生命と財産を守る最適なツールになります。安心安全への町田の新基準。町田が研究した最新の商品設計を解説します。町田の商品設計は従来品よりも空洞を大きくした安心コアにより、鉄筋を補強するモルタルのかぶりを大きくしていること、またブロックの内側から生じる
縦の充填目地をより広くしてモルタルがしっかり充填できること。これらによってブロック構造物の耐久性アップが可能となります。マチダの新基準では従来品と比べた強さのレベルを設定することができます。従来品のコアに対してレベル1は 1.2 倍相当の耐荷重力、レベル2は 1.5 倍相当の耐荷重力、格子フェンス、鉄筋かぶり 20mm 対応可能。これは C ライト12の開発に伴い、アルミフェンスの支柱を支える耐荷重実験で検証済み、実用新案を取得しました。さらにレベル3は、ブロック厚さを15センチとして2倍相当の耐荷重力、目隠しフェンス対応可能。そしてレベル4は、さらに安心コアを大きくして3倍相当の耐荷重力、風圧の大きな目隠しフェンスにも対応可能。施工ガイドもご確認ください。充填モルタルとは、優れた流動性で充填しやすく、高い耐久性を持つプレミックスモルタル。新基準ブロックと組み合わせることで、安心安全最新工法となります。マチダニュープロダクツ2021。ジャスティ、美しく空間にジャストフィットするブロック。ダークグレーを加えた4色で展開していきます。厚さは12センチと安心コアレベル3の15センチがあります。 B112 ピンストライプが美しいブロックにモノクロームが魅力のプレシャスブラックを追加。プレシャスカラーには綺麗に保てる SC 加工オプションがあります。撥水剤は高性能のものでも水は弾きますが、油が染み込んでしまいます。マチダが開発した SC 加工は水系、油系両方の汚れ防止に効きます。これらの化粧ブロックには天然石のかさぎ、グランキャップもご用意しました。フラットセーフライト、安心安全プロジェクトでご紹介した積みブロックと組み合わせる便利な止水板。凹凸のあるブロックにはコーナーにアルミ縦枠を取り付けて隙間をなくすのがポイントです。取り付けのデモをご覧ください。とても軽いので持ち運びが楽です。設置位置でペダルを踏み、両サイドのレバーを倒せば完了となります。これにより水災時の備えが可能となります。ステラシリーズはリゲル、アルタ、エリダ、シルマの4シリーズすべてに幅 150mm を追加。スクラサインは独創的な走り書きを表現したデザイン表札。タンブルポストは海外旅行のような雰囲気を感じさせるデザインポスト。宅配ポストのコルディアには木目調の新色パインを追加。レンガのビクトリアブリックには高品質な日本製の新色を舗装用のビクトリアペイブとともにご用意しました。ピュアインター、時代のニーズでもある抗菌性能を備えたインターロッキング。仕組みは表面にコーティングされたアドバンスコートというチタン新素材が花粉、ウイルス、菌といった有機物を分解。従来の光で化学反応を起こす光触媒と異なり、ピュアインターの自然放射線触媒は暗闇でも反応する新素材です。水晶の目地砂として抗菌性能があり、透水性にも対応した抗菌透水目地をご用意しました。雑草防止にもなります。元インター、素材感の元となり車庫への適応性を極めたインターロッキング。ポイントはタイヤからの荷重が分散するサイズで高い強度と透水性があります。透水性能の高さをご覧ください。普通の舗装用コンクリートブロックと比べて元インターは高い透水性があり、車庫での水たまりがなくなります。車庫によく使われる土間コンクリートとの比較です。冬場の施工、透水性、
乾燥収縮クラック。施工期間すべてに優位性があります。水晶の目地砂として透水性に対応した透水目地をご用意しました。目詰まりを防止する流形となっています。ラウッド。安全性と耐久性を兼ね備えた高品質の人工樹脂木製ウッドデッキ。溝のありなしを選んでお使いいただけてエコでリーズナブルなデッキ材です。さあまだまだあります。新商品。人気のティーナには新色を、ラナムとカッシアには厚さ 80mm を追加。ティックルはスティックサイズのオランダ製レンガ。トラットストーンには敷石に1200、600のダイナミックな大判と小宝石に玄武岩のマットブラックを追加。スプレスタンド60ライトはアクセントラインが美しい立水線。モノプランターは上質な大型プランター。このようにたくさんの新商品をご用意しました。最後にさらに使いやすくなった新カタログのポイントを3つご紹介します。1つ目は商品を探しやすいインデックスデザイン。新たに中分類を設けて目的に応じたページが探しやすくなりました。2つ目は最新情報が確認できる QR コードリンク。商品のお役立ち情報や新たな施工写真などが読み取れます。新商品も最新情報を更新していきます。そして3つ目は商品の特徴が分かりやすい充実した施工写真。理想の住まいをイメージするものやライトアップしたものもあり、商品の詳しい情報として施工手順や設計のポイントなど施工ガイドも充実させています。Draw Your X Scene。マシダコーポレーションは新たな挑戦を続け、あなたのエクステリアシーンを描き出します。